瞬きもできないほど儚く通り過ぎてく日々を僕らは光の中に閉じ込めた、そんな気がした。何か書こうとして何も書けなかった。すごく芝生の詳しい方多いんだけどさ、それだけは気をつけてやって。わかりました。透明な白いの、何もかけなくても何か書こうとした。色あせることのない青春グラフィティ、もやがかる朝霧の中、地図にない場所目指した。ありふれた毎日が嫌いだった。投稿しますよ。
いな。入れるやつとっていうのは売ってる。おお。かけつつ炙る。ちょっと美味しそう。全然色味で変わってくるんですね。今日焼いたんだって言ってたよ。普通は違うのかな。串打ちを。それ左手しか見てなかったし。小技がすごいね、やっぱ。お、めっちゃいい音。配信待ち。いいんじゃないですか、いいんじゃないですか、いいんじゃないですか。ありがとうございます。いいんじゃないですか。よしよし。追いタレしてもらうかな、追いタレ。あ、置いたれあります。置いたれいいです。置いたれ。ああ、いやいやいや。まあ。パイオファクトリーかな。10時5キロ。